今日はですねマヤケーブル来てるんですけども、まあお天気も良くてですね、虹の駅行きケーブル乗り場となってます。いいですよね、このケーブルの中からケーブルの線路見えてるわ、うん、やっぱりもう桜は散ってしまったんですね、うん、いいじゃないですか。ここはですね今マヤケーブル駅でして、ここからケーブル5分で虹の駅、虹の駅って2つあんねや。でロープウェイで星の駅で、そこからマヤ自然観察園、これなんて読むんでしょう、天井寺って読むのかな。で六甲山牧場につながるというコースでございます。天井寺で合ってるんですか。なるほど、なんかこの鳥のさえずりがええよね。あのやっぱりインスタグラムでこうね写真撮るための枠もあります。もう桜は散ったんですけどね、これから六甲山にね観光行かれる方ぜひですね、六甲ケーブルを使って行ってはいかがでしょうか。あ、出発ということでございます。ここの駅面白いですね。これ展示もしてるんですね、うん、マヤビューの夢散歩開通平成13年やって、もう20年ぐらい前なんですね、うん、あ、これ3代目車両の搬入の様子、道路走ってるやん、うん、これは面白いな。これしかもあれですよね、多分だから斜めやから形がね、うん、ねえ、これはなかなか面白いな、うん、へえ。あ、3代目搬入クレーンって、これってどこに搬入したんですかね。この駅ですかね。ここですね。ああ。へえ。運行開始平成25年か、うん。歴史あるな、やっぱり。あ、ほんまや、これゼロキロポストじゃないですか。ケーブルにゼロキロポストってあんなの？知っとんですよ、けど。ということは、この向こうには何キロポストっても当然あるんでしょうね。これ歩けるイベントあったら歩きたいって人いますかね、線路の上を。あ、運行してない時間帯でね。ねえ、そうやね、これちょっとあのあれやね、傾斜が大変ですもんね。標高か、あ、702っていうのが、うん、これ上ですよね、うん、食べれるところ。ロッペー、ケーブルの。へえ、こんなめっちゃ種類あるじゃないですか。うん、へえ。ただ、あ、そうか、今もちゃんとやってる。都会用は安いね。なるほど。ありがとうございます。ケーブルって、運転士なんかな、運転手なんかな。出発音とかなんのかな。手で振ってくださってありがとうございます。いってらっしゃい。あ、なんか綺麗な、いいじゃないですか。六甲山登るのにね、マヤケーブルぜひ皆さんご利用ください。桜はね、ほぼ散ってますね。なるほど。ここがですね、有名な神戸の桜バスの、はい、道路でございます。ここにね、あれ、神戸市交通局さん、市バスが走るんですよね。あ、坂バスも走ってんねや。なるほど。いい天気ですね、今日も。まあ、こうやってね、桜は散ってるんですけど、すごい通りとしては綺麗な通りですね。ありがとうございます。